あ、こんにちは。超天気がいいです。メガサブの地球をきれいに21回目。コンビニで見事もうテーマとなってしまったディノグリップがあればできるか。ちょっとねスリするわけでもなく、ちょっとシャークリバーの河口に来ました。フラッと拾います。ウェーディングして何を狙っているんだろう。ヒラメこっちかな。この真っ昼間でも釣れるのかな、ね、気持ち良さそうです。3人ほど入ってます。俺はこのゴミを拾いに来ました。明日ゴミを拾っていきます。砂混じりのゴミ、コンビニ袋いっぱい分、ゴミを拾う、ね、ニュースでやってるの見ながらなんだ。クジラの体内からプラスチックゴミばっかりが見つかったニュース。あ、これガラスすいませんね。あれ入る前に人の手で拾ってあげればいくらか違う。これはプラスチックだ。クジラだって海が目立って餌だと思って食べちゃうのだから、今大騒ぎしたところでさ、ほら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 、シーバサングラー、シーバサングラーになぜか小さな、なんでもない行って、途中でいいやだけじゃないんだけど、でもさ、やっぱりあくまでも感覚は感じない。釣りをしてる人間としては、釣り場に釣りのね、ルアーのパッケージなどを捨てる地点でここじゃないの、正直家で開けてこい、家で開けて、ね、ゴミ箱に捨てて岩だけ持ってこい。買ってその場で使うなら車にでも置いとけと思います。あんまり無理しては拾いませんが、あっという間にコンビニ袋がいっぱいになっちゃったので終了でございます。またこれね、特に袋にまとめておくならば、複合もね、ゴミをコンビニ袋にまとめるんだったら、少しこう、ゴミ箱に捨てるよって、その辺に捨てる。はい、そんなわけで、シャークリバー加工。袋目終了です。どれ、一応ウェーダーは車にあるっていうね、まあいいか、とりあえず袋目終了です。ゴミはゴミ箱へ捨てましょう。